知ってたら誇っていい超珍しい変化球参戦。1マッスルカーブ、鶴崎投手。メジャーリーガーさながらのフォームで放たれる速さのあるカーブ。変化の仕方は普通のナックルカーブっぽい感じで、変わった点はないんやけど、このマッスルカーブ実は驚きの秘密がある。なんと名付け親不明鶴崎投手 X でもこの反応。いやもう最初に名付けたやつ出てこい。2つ目、シェイク。小宮山投手、投げる精密機械の異名を持つ小宮山投手が投じていたシェイク。独自の握りで放たれる球は揺れながら落ちる、まさに魔球。変化の仕方はナックルとか広島松本投手のフォークに近い感じ。てかめちゃくちゃ強そうな感じなんやけど、実際に使ってる人おったらぜひ教えてほしい。3つ目、スラッター。シャギワ投手、名前言いにくすぎ。